じゃあ30分間30分間耐久焚き火動画始めます。お願いします。なんかね、25分ぐらいで切れちゃう気がする。マジで、なんかね、カメラのね、ああ、なるほどね。撮れる時間決まってて、だいたいね、やっぱり20分強ぐらいで切れちゃう。ハイステに来ただけでしょ。違う。これマジ便利だ。やっぱ最強だよね、それが。最強だ。そう思うわ。ちょっと撮れてるか確認して。撮れてるかモニター見て確認して。あー、バッチリバッチリすぎる。逆に良すぎて大丈夫。耐久とか言ってるけど見れちゃう。俺この動画できたら俺これ見てから絶対寝よう。毎日黒崎に思いを馳せてから寝るよ。いやマジでね、ここマジ俺らの世界になりたい。よし。ちょっと俺ももらっていい？いいよ。ワイン切れた。いや切れてないけど今このワインのポジションが今この焚き火動画においてすごい今重要な位置にいるから。なるほど。
安易に動かすのまだある。2人開けてる。違うし、この瓶を渡そうとしてる今お前に。水は何でしょうか。今飲んだウイスキーを飾るという仮に開けてもいいけど、それはあれだよね、20歳になりたてで男は必ずやめろやめろ。俺は昔ね、いや俺最近実家帰ったじゃん、いやそのままのさ、俺が前実家で暮らしてた部屋の形がそのまま残っててさ、あ、はいはいはい。行ったらさ、スピリタスのさ、水色の瓶あるじゃん、あれの大と小が飾ってあって窓際に。マジで若気の至りなんだ、そういうの。いや痛いね。いや専門入った時だから20歳ぐらい。やば、そういう感じなんだ。痛い。ちょっとやばいな俺。いやウイスキーはまだちょっと大丈夫でしょ。いやちゃんと大人になったからウイスキーが好きでやってるんだったらいいんだけどさ、俺スピリタスなんて好きなわけがないじゃん確かに20歳そこそこでさ、絶対違うね。うわっあっつあっついやめっちゃある。火の粉え溶けちゃう溶けちゃう。飛んだなマジで。水分含んでる。ね、くべすぎにもちょっと注意してね。そうあんまりやりすぎてもあれかな。需要あるのかな。いやまあ需要とかじゃないでしょ。需要なんかの話をし始めたら俺の YouTube チャンネルなんか需要なんてないから。あるでしょ。ないよ。超自己満だよ。サトル知りたいみたいな子いるでしょ。そうなの、意外とやっぱりここはちゃんとサトルが撮ってるアーティストのことが好きみたいな。そうなの。大体そこで知ってで俺のことフォローしてればもしかしたらその人たちのことが見れるみたいでもやっぱそのぐらいのアーティストを撮ってるからね、ちゃんと少なからずファンもいてっていう。な。アーティストはね、いや驚きだよ。ね、驚き。俺が今この状況なの。だってさ、俺がさ、その20歳か専門卒業してで23ぐらいまで多分フラフラしてたじゃん。あ、そうなんだ。実家でいてバイトしながら。あれそうだっけ。だってその佐藤佐藤が20歳から22までの大学 3,4 年の時、めちゃめちゃ俺が遊んでたから。ああ、そうだその期間、はいはいリバやってた時、はいはいはい、リバのね。それを考えるとすごい俺はね、だってあの時今覚えてないかもしれないけど、多分どうせお前らは俺のこと終わったって思ってたでしょ。いや別に全然そんなことは思ってないけど。みんな良かったよまず。でもそうか、専門卒業したのが20歳なのか。20歳。2年で卒業してって感じだったんですよ。まあでもそう考えたら俺ら大学4年間ずっと遊んでるわけだし、そこの20歳卒業した2年間なんて出たっつってもさ、あれじゃん、変な話、資格を取りに行ってるような
イメージ。いやもう大学なんてそうよ、もうブランドというか。いやでもそのブランドがいかに大事かっていう痛烈に分かるわけですよ、今の年になってくると持ってない人からさ。だからそれも別になんか民間企業で働く上でって話だし、どこで働く民間企業に働く上もそうだし、民間企業で働きたいと思った時に、まあね、選択肢としてね、そう幅は俺なんてもう今更引き下がれないわけじゃないですかいやいやでも探すのあるよ、クリエイティブだし。こういう話してこれは取られてる取られてるてか自分で取ってんだけどやっぱでもキャンプもさあれだよね、個々にこうやってテント立てるで、個々に飯食うであとこうやって集まりたいよね、最後。いやそうね、これぐらいがいいね、なんかずっと一緒に飯食ってとかだとそうだね、大変、ちょっとそれはそれなりの食器も必要だし、そこら辺あんまり計画性なかったから。いや最初さ、その5人でまとまってやってたじゃん、あの時とかさ、あれはね大変だよ。大変だって翌日さ、もうこんな食器を持ってさ、みんなで洗ってさ、バーベキューグリルとかもさ、でかいじゃん、あのカブトムシ。カブトムシな、もうどうだろう、使うかなあれ。あれも使わないでしょ、超もったいない。あれいくらしたっけ、5万ぐらいしたよね2回ぐらいしか使ってない。一生使うからって言ってどうせずっと使うんだからっつって。まあでもなんかあれだね、趣味としてはかなりステップアップした感じが。そうだね、本当一丁前の趣味でもなんかね、やっぱでも受けは悪いね。ああそう、なんかすごいこれを魅力的だと思ってくれる人もいるけど、結構少数派もしかしたでもそうだよね、あキャンプ趣味なんでいいですねって言って、ただでもその人は別に行く気ないみたいな。そうまあまあでもまあでもなんかさ、やったことない人にとってはさ、ハードル高い気持ちはめっちゃわかる。いやハードル高いでしょこれ。あれ服動ってどうかあれそれは知らん。あったそう埋まってるよ。まだ取れる。まだ19分ですね。あとまあ5分から10分くらいは。いやまあこういう時間もいいとこいやいいでしょう。なんか火を見て落ち着く気持ちになるのって、なんか昔のさ、遺伝子がそうさせてるらしい。ああそうなんだ。なんかさ、動物って火を焚くと寄ってこないじゃん。なんか昔のなんかさ、そのああそういうなんちゃら時代みたいな人たちは火を起こして安心して安心してるか
だから、なんかその DNA がなるほどね。組み込まれてるみたいな、すごい都市伝説みたいな話をまあでもそれはなんか理解納得感はあるよね。理解はできる。焚き火動画で焚き火がしょぼくねえか。もうちょいファイヤーさせて。からそんな思うとはなんだろうな。階段みたいな。よくないね。もうなんか俺別にそのカメラあるなしで関係なしで普通に喋ってたわ。でさ、なんかカメラがあることによってさ、話す内容が自然とセーフティーの内容になってくるじゃんそうなってくるとなんかすごいさ真面目な話しかできない。いやでも俺それこそさ、この前のインスタライブはさ、マジで話す内容考えたから最初はそのうちなんか俺も友達に侵食されながらもうなんか考えなくなって。別にいいっしょ。話してやばいことなんてそもそもあんまりないし。でも気をつけてはいるし、なんかインスタライブするにあたって俺なんか特定される情報は言わないとかさ。いや、そんなよく言うわ。だってお前バンバンお前がいやそれはもう侵食され始めたからもういいやと思ったけど、実家は別にいいよね。方面じゃああんま別に気にしてないの、そこら辺の気にしてないの。別にそんな知られたところで大丈夫。あんまりなんかこれは話していいこれは話しちゃダメだとかそういう意識もなく普通に自然に喋ってるから別に俺が話しちゃいけないことって仕事の話だから多分あなたしか出てこない。なんか一人暮らししてた時はなんか最寄り駅とか言いたくなかった。恥ずかしい。何それはあの駅をディスってんの？ディスってない、まあ、別に今住んでないからいいけど森下とかさ、いや森下って絶妙だよいや森下はね、いや森下ってまず20歳超えないと分かんないんだよ良さ。めっちゃいいじゃん森下。いやめっちゃいいよ。だってまずいても分かんないし、だいぶ大人の人だったらなんかすごい渋いとこ住んでんねって言われたけど、若い人は全然清澄白河って言って分かる。知らないでしょ。半々ぐらいでしょ。だってまあ基本西に住むもんね。新宿渋谷のまあそうね周辺がいいってなるもん。あの辺もなんか憧れはあるけど、なんか実際住んだらちょっとなんかきつくなりそう心が。まあね、その新宿渋谷まさにそこってなるとちょっときついけど、俺代々木とか結構住みたいなと思う。代々木はなんかさちょっとジャンル違うじゃん。また違う。高級でしょ。そうなんだよ。新宿も歩いていけるし、渋谷も山手線だし。代々木はハードル高いな。代々木高え普通。またね、なんか部屋のランクを落として無理やり住むのもまたなんかちょっと違うじゃん。部屋は大事よ。そうそう終わってるから。10分過ぎたと思う。ああまだ続いてる。25分。
ないの。ね、意外とラストスパートだ。じゃあどうする BGM 入れて音声全部切ったので風の音でちゃんと入ってんのかも分かんないし。そうなんですよ。なんでこういうでもさジャンルがあるの？やっぱ焚き火だけをただ流すみたいな。ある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 。焚き火耐久あるよ。それは何？会話も入ってるの？ちゃんと。会話とか入ってないのが多い。ああ、やっぱそうだよね。そうだよね。まあ寝るの楽しみだな。めちゃめちゃ快適に寝れそうでしょ。そうだね。いやでも多分うるさいよ。風の音。すぐ寝れなそうだな俺。結構さ、キャンプの時にいつもなんか寝て起きてを繰り返してるんだけど、すぐ起きちゃう。寒いとそうなんじゃん。寒いのかな。そういうことなのか。だって俺だってさ、もともとはお盆とさ年末しかやってなかったからさ、寒いか暑いかじゃん。ああ、でもその最近ソロ始めてさ、最近の話。そう最近はでも寒いからじゃないの。そういうことなのかな。割とでも防寒に関してはさ、万事を尽くしてる。でも俺やっぱね顔が寒いよ。顔寒いね。顔だけはどうにもできないし、マミーのさチャッキュッてやったらさ怖いじゃん。怖い。そこ俺結構悩みなんだよ。悩向いてないんじゃないかと思う。みなんなんだろうね。ちゃんと怖いよね。ちゃんと怖い。なんか兵士恐怖症とかなのかな。いいね、今度さ全く需要のないさ対談やろうよ。キャンプいいよ。お題3個ずつ用意してもらなんかう。全く需要ないけどね。全く需要ないけどめっちゃ芸能人みたいなキャンプとはみたいなキャンプとはからね。いや面白い面白い。